おはようございます。こんにちは、こんばんは。お元気でしょうか。まあ、毎日毎日暑いですね。はい。7月の最終週ぐらいで40度になってて、大変ですよね。人間の体温以上の気温があったりとかしてて、昭和生まれでさ、40度って、未知の世界だったんよ。本当にさ、32度くらいで暑いよねっていうような感じで言ってて、まあテレビなんかでも熱帯夜ですみたいな感じで言ってたのよ。まあもちろんその温暖化っていうのもあるんだろうけど、でね、なんだっけな、そうそう、暑いイメージがある夏なんだけど、やっぱさ、冷夏ってあるじゃん。冷たい日が多い夏。その時の食べ物っていうのをちょっと困るじゃん。夏といえば、そうめんとかさ、冷やし中華とかさ、ね、食べ物が冷たいものの方が多かったりするけど、その時皆さん、寒い日が続いてたら皆さん何を食べる？っていう話なんですよ。で、旦那さんは、無頓着というか、無頓着でも何でもないんだけど、何て言うんだろう。夏でも鍋を作ったらどう思う？っていう話をしていたりするんだけど、別にいいんじゃねっていう話をするんだよね。いや、嫌でしょうって思うわけよ。毎日毎日帰ってくるとき、すっげえ暑いよなーっていう話をさ、散々言ってるわけよ。汗だくになりながらね。だから、ね、その中、鍋っていう話になるから、うちにね、エアコンあるけど、使ってないんですよ。壊れてるから。まあね、変えた方がいいんだろうけど、かたくなりになんかやらないみたい。じゃあお金出してっていう話になっちゃうから、まあ、めんどくせえとか思って、そのままにしておきます。はい。まあ寒い日があったら、それはそれで、その時は夏でも、鍋を食べるかなっていうのはあるけどね。まあ、ちょっと材料的にさ、大根だとか、まあ、鍋に使うような野菜はちょっとお高めになっていることが多いかなとは思うけど、皆さんの思いでしょうか。以上です。